チャオ、あんちゃんです。お父ちゃん家にね、カツのたたきと、金目鯛のお刺身をあげてきたらね、パンもらった。4枚切りのパンもらった。だから久々に、4枚切りのパンといえば、バタートーストということで、発酵バター使っていきたいと思います。買ってきてなくなって、やっぱり四つ葉の発酵バター美味しい、これ。うん、ということで、これ使いましょう。で、今パン焼いてるんで、その間に、なんか準備しましょう。久々にね、スタンドポジション、縦置き、たっちゃんのスタンドポジションもね、縦置きです。緑のまな板はね、縦置きがあっちゃんのデフォルトで、あ、カメラのないとこでそう入れてしまった。今日はね、ちょっと遅くなっちゃった、今10時ちょっと前、もう一匹読んだよ、魚さばき。何や、生捨てた。名前わからん。初めての魚。ちょっとね、変な魚で、さばき方見たら、わからんかったから、変な魚やから。ね、だから、さばき方を見たらね、すごい変なさばき方、そのさばき方も。ちょっと特殊。だから、楽しみにしとってください。ね、名前忘れた。ね、まあ、出すのは今日じゃない。動画はちょっと数日後になると思うんだけどね。数日後っていうかね、またいつになるかわからへんねんけど、順番に出すんだけどね、始めると思って、よいしょ、これで違う、ヨーグルトが、ヨーグルトが違う、パンが焼け、最初言っていっとこう、よいしょ、バターナイフがないんで、ね、もんじゃ焼きのヘラで塗ります。どこ置いたんやろな、洗って直したはずやね、スプーンが入ってんのかな、なくなったからね、買っていきたいです。熟成バター、熟成じゃない、発酵バターね。では食べましょう。はい、では、バタートースト焼けました。食べましょう。いただきます。まずトマトス、うん、失敗、美味しい。はい、ということで、だいぶね、あったかくなったけど、まだうちはストーブ炊いてます。だから子供が寒いってつけていって、お弁当そんな寒くなかったんやけど、ストーブの部屋に戻ってくると、この部屋ほうが寒いんや、キッチンなんでかしらけど、いや寒いわ。あ、でもいただきます。あ、うん、抹茶
違うね。四枚切りはバターソースじゃん。違いは知ってた。コーヒーが違う。確か。カフェオレはコーヒーとミルク。カフェラテはエスプレッソにミルク。じゃなかったかな。カプチーノは、カプチーノがあるのか。カプチーノはエスプレッソか。え？でもラテもエスプレッソか。あ、増えた。その時はブロー。確かそのはずで。
ようかな。バターソースで間違いないわ。久々にバタートースト食べました。美味しくね。もう基本のね、もうパンにはバターって一番美味しいの。いろんなことする。素朴でパンの味、小麦の味を感じられて、バターの旨味がまたね、お互いを強調し合う。美味しかったです。ごちそうさま。で今日のあっちゃんの朝ごはん。4枚切りのバタートースト、よかったよと思ってくれたら高評価を、応援コメント、チャンネル登録してご意見を見てくれたら嬉しいです。ではまたね、バイバイ。